ガンプラコンシェルジュの動かしてみた動画。皆さんこんにちは、ガンプラコンシェルジュの高橋です。この配信は最新のガンプラをどこよりも早く実際に動かして、そのガンプラの魅力やそのガンプラのギミックをどんどん追求していく内容でお送りしていきます。ということです。今回は動かすアイテム、こちらでございます。たくさんガンダムベース限定のシステムウェポンキット005でございます。このアイテムは絶賛ガンダムベース限定で好評いただいておりますシステムウェポンキットシリーズの最新モデルでございます。今回は005ということで、収録されているものがこちらのジャイアントガトリング、そしてこちらの大型のロングシールドというものが付属していて、このたくさんの細かいパーツを組み合わせることによって様々な形態に変化しながら、いろんなガンプラに持たせてカスタマイズ楽しめる楽しいアイテムになっております。今回のこのアイテムですが、本当にこの細かいパーツがたくさんございますので、実際にこうどうやって組み合わせたらいいんだろうって気になる方もたくさんいらっしゃるかと思いますが、今回のこの動画で全ての組み替え方法をご紹介しちゃいます。この動画を見ればこのシステムウェポンキット005の使い方が分かっちゃうかと思いますので、実際に組み替え方、そして機体への持たせ方お見せしたいと思いますので、早速ご覧いただきましょう。まずはこちらからです。ということで、今回このシステムウェポンキット005には2種類武装が入ってますが、まずはこちらからご紹介します。ジャイアントガトリングガンでございます。かなり大型の武装になっていて、この武器自体はモチーフとしてはおそらくガンダム5号機やペールライダーが使っていたジャイアントガトリングガンがモチーフになっているのではないかと思います。で、この武器、ジャイアントだけありましてかなり大柄な武器になっていて、いろんな機体に持たせたらかなりこう目を引くような装備になっております。で、このジャイアントガトリングガン、この通常型のモデルで今組んでますが、これをここにたくさん細かいパーツありますね。これを取り付けたり取り外したりすることによって、このジャイアントガトリングガンの形状を変える遊びが楽しめます。大きく、この通常版の他に2種類のタイプ、バイポッド装備型タイプ、そしてショートバレルタイプという2種類の、ジャイアントガトリングガンに変形することができちゃいます。まずはですね、実際にそれぞれこのジャイアントガトリングガンを組み替えて遊んでみたいと思います。こちらのジャイアントガトリングガン、かなりこのシステム化されている、だからシステムウェポンキットなんですけど、パーツを分割することができます。例えばこことか、あと取り外せる箇所としてこの、付け根の部分と、あとこの両サイドのパーツが取り外せます。はい、これで分解完了です。そして、この、バラバラになったパーツから、チョイスをすることによって、それぞれ、いろんなタイプのジャイアントガトリングガンが作れるという形になります。せっかくなので、まず最初にショートバレルのタイプ作ってみましょう。ショートバレルということで、ガトリングガンのこのバレルのサイズが短くなるんですけど、今回、先ほどですねこちらを使っていたんですよ、この長いバレル。こちらではなく、さっき使っていなかったこの短いバレルを使います。これを先ほど取り外したこのパーツに付け替えることによって、さっきのものよりすごく短い方針にすることができました。で、他の部分もちょっと、一手間加えていきましょう。こちらの持ち手の部分なんですが、こちらの持ち手の部分も追加のパーツを付けます。先ほどはですね、この少しスマートなデザイン、ちょっととんがった、パーツをここにつけていたんですが、こちらではなくてこっちですね、このパーツを取り付けます。はい、かなりちょっとごっつくなりましたね。こちらをつけてからはめ合わせましょう。はい、だんだん形になってきましたが、先ほどの武器と比べてちょっとコンパクトで可愛くなりましたね。すごい、ショートバレルという名前だけあります。で、あとは先ほど外した部分、この辺りだったりこの辺りにつけるパーツ、お好みでもちろんこういうのもつけて、さっきつけてたやつつけてもいいんですが、説明書通りに組むと、こちらをつけます。こちらは持ち手になっているので、これで両手持ちができるような構造になりました。最後に、さっきはですね、このジャイアントガトリングガンの通常版はこの両サイドにこの追加のパーツを取り付けていたんですが、実はここにも実は接続ジョイントがあって、こちらに取り付けられるパーツもございます。それがですね、こちらでございます。これスコープですね。ここがよく連邦の機体とかありそうな緑で塗ったら結構面白そうですね。これをつけることができます。
はい、これをつけることによって、はい、完成でございます。こちらジャイアントガトリングガンショートバレルタイプでございます。まあ、さっきのと比べると一気に印象変わりましたね。少しコンパクトで使いやすそうなデザインになりました。これだったらですね、結構小柄な機体とかに持たせても可愛いんじゃないかなと思います。それではですね、実際にまあこのインターセプトにこのジャイアントガトリングガン持たせてみようと思いますが、もちろんお手持ちのガンプラでこの、グリップ持てるガンプラだったら普通につけちゃっても大丈夫です。まあ、多分これでも普通につけられると思います。ちょっと一回これ外して、まあ持たせてあげることが、あ、できますね。はい、まあ、こんな感じで持たせることができました。ただ、まあ、気になる人は例えばこの人差し指、引っ掛けられる、タイプがいいなという方はその付属しているハンドパーツ組み合わせて遊んでいただければと思います。またですね、こちらのシステムエポンキット005、まあ、最近のシステムエポンキットでもそうなんですけど、その専用の、銃持ち手がついているので、こちらと遊んであげてもいいかなと思います。こちらがですね、銃の持ち手の、パーツが右手の方がそれぞれ、連邦仕様とジオン仕様に近い、この曲面のついたもの、そして角張ったデザインの2種類ついているので、例えばこのインターセプトだったらこの連邦仕様のジムの、手にぴったりかと思いますので、これ使ってあげてもいいんじゃないかなと思います。せっかくなので付属しているので今回はこちらを使ってみたいと思います。一旦このインターセプトの手は外しちゃいます。取り外して今用意したこっちを使いましょう。これはここですね、この指の部分のパーツを取り外します。よいしょよいしょ、はい、外せました。でこれをこのバレルに持たせていただきます。つくかな、はい、はい、取り付け完了しました。それではこれを持たせてみたいと思います。はい、インパクトありますね、かっこいい。ガンプラのカスタマイズでこうやってね、武装とか変えてこう印象変わった時が結構テンション上がりますよね。ちなみにこのショートバレルタイプは両手持ちできるので、実際にこのインターセプト可動範囲が非常に広いので、先生持たせちゃいましょうか。こっちはまあ普通のインターセプトの手だと問題なそうですね。はい、こんな感じで両手持ちで持たせちゃいました。イメージ変わりましたね。こういう感じで構えてあげればこの連邦の量産機体でも強そうに見えちゃったりかっこよく見えちゃったりしちゃいますので、ぜひ皆さんで お好きなガンプラと組み合わせていただければなと思います。ダダダダダダダンと、まあ、こんな感じでカスタマイズ遊びが楽しいこのシステムエポンキットですが、今1冊目ご紹介したましてが、実はもう1個、携帯ございます。次がバイポッド装備タイプでございます。で1回また分解しちゃいましょう。じゃ分解した状態に持ってきます。実際にまた分解バラバラにしちゃいました。先ほどですね、このショートバレルタイプを使いましたが、今度はですねバイポッド装備タイプを作っていきたいと思います。またさっき使ったこちらの持ち手の部分は変わらないので、こちらを最初に選びます。で、バレルの長さはさっきの通常版の長さにするので、一番最初に使ったのはこちらの長い方のバレルを使ってください。これをもう一回つけて、この後ろのお尻の部分のバレルもつけちゃいます。はい、長いバレルの完成です。で、先ほどのこちらのパーツにまた別のパーツを取り付けていきます。バイポッドというのがですね、銃を構えるときにこう支えになるようなこれなんですよ。例えばこう武器を構えるときにこう地面に置いてこう安定させるために使うのがバイポッドという装備なんですが、こちらが折りたたんでいるものと展開しているもの、選択式で選ぶことができます。今回はせっかくなのでよく分かるように展開している状態のものをつけてみましょう。こんな感じ、もし折りたたんでいる場合はこんな感じで畳まれている状態で差し込むような感じですね。で、これを差し込みます。はい、とりあえずこちらで基本形態は完成です。で、こちら、このロングバレルでこのバイポッドをつけた状態だと、また、追加で別のジョイントを使っていきたいと思います。まずはですね、こちらの上の部分、先ほどはこれを使っていたんですが、今度はこちら後ろにこうフレームのついているパーツをつけます。はい、取り付け完了。イメージ変わってきましたね。
さらにですね、こちら反対側のここの取り付け部にはこちらをつけます。さっきとはまだ全然印象の違うスコープ系のパーツですね。これをこちらに取り付けます。ガチャーンと、はい、取り付けてきました。最後に今まで使ってなかった後ろ側ですね、実はここにもジョイントがございます。こちらに取り付けられるパーツは1つこちらです。このパーツを後ろにつけて完成でございます。では実際に取り付けて完成しました。こちら大ボリューム、もともとこのジャイアントガトリング自体がすごい大きい装備だったんですけど、さらにこのストックの部分が長くなったことによりロングな装備になりましたね。でもバイポッドが展開して、まあ、下にもこの後ろにも長くなってかなりインパクトが増しましたね。これいろんな期待持たせたいですね。どれに持たせようかなと考えましたが、今回はこちらを用意しました。じゃじゃじゃん、ザクです。連邦仕様の F2 型ですね。こちらに持たせてみたいと思います。こちらはですね、まあ、実際に持たせるっていう時に先ほど あのハンドパーツの話をちょっと戻すんですけど、さっき連邦仕様の、ちょっと角張ったデザインのものを使いましたが、今回はですねちょっとせっかくザクをチョイスしましたので、こちらちょっとジオンっぽい丸みの帯びたこのハンドパーツを使ってザクに持たせてみたいと思います。では実際に持たせていきます。で一旦ちょっと武器を置いて、まずこのハンドパーツを外します。さっきも言ったんですけど、もちろんこのザクに、付けられるあのハンドパーツの可能性もあるので、あのお手持ちのガンプラとのハンドパーツを使っていただいても全然大丈夫ですが、まあ、今回は、まあ、これのご紹介も兼ねてこちらの付属のハンドパーツを使用しております。ではこちらを取り外して、結構しっかり目についてるので慎重に取り外していきましょう。はい、取り外していきました。では実際に持たせてみます。こんな感じでかぶせることによって、はい、完成です。ちなみにこのハンドパーツのデザインなんですが、この持ち手の部分が少しこう斜めについているので、こういう長いストックがついていてもこう脇に構えやすい仕様となっております。ではこのザクの手のパーツを取り外して実際に取り付けてみてやりましょう。つくかな、実践です。取り付けできるか、はい、いけました。ジャイアントガトリンガーを持ったザク 2F2 型の連邦仕様でございます。いかがでしょうか。いや、すごい、やっぱこう脇に構えてジャイアントガトリンガー持つとやっぱロマンありますよね。で、まあこんな感じでちょっと構えてあげて、上に動かしてあげて、バイポッドで構えてあげるっていうのも面白いんじゃないかなと思います。こんな感じかな、はい、って感じで、まあ、あのジオン系の機体と持たせてもかなり面白いんじゃないかなと思うので、ぜひいろんなガンプラと組み合わせて遊んでみていただければなと思います。こんな感じでジャイアントガトリングガンは大きく3種類の形態に変更できますが、ただですね、まあ、こちらシステムウェポンということもありまして、お好みに応じてオリジナルカスタマイズも楽しめますので、例えば今こちらの、ロングバレルでこちらのバイポッドつけたバイポッド装備型ですが、さっき使ったこの両手持ち用 このパーツをつけることだったりできたりしますし、さっきのですねちょっとこれ裏技なんですけど、この、ショートバレルとロングバレルをこう合体することもできちゃいます。はい、こんな感じで、まあ、これはちょっとオリジナルなんですけど、アイデア次第でいろんなカスタマイズができるかと思うので、ぜひこういろんなカスタマイズ楽しんでみていただければなと思います。まあ、ちなみにですね、まあ、このジャイアントガトリングガンのこの装備仕様ですが、まあ、説明書通りに今回は組んでいました。ただあのこの接続パーツはそれぞれあの統一されてますので、例えばこのバイポッド装備型のタイプに通常型の例えばジャイアントガトリングが使っていたパーツを取り付けて遊ぶこともできたりしますので、ぜひこのシステムポンゲットしたら、このオリジナルのカスタマイズというのも楽しんでみていただくと結構遊びの幅が広がるんじゃないかなと思います。だから全部つけちゃいましょう。こんな感じで、はい、ちょっと全部盛りのゴリゴリのジャイアントガトリングガンができちゃいました。ぜひオリジナルのカスタマイズも楽しんでみていただければなと思います。まあ、ジャイアントガトリングガンご紹介は終わりましたので、続いてはこちらのロングシールドご紹介していきたいと思います。
一般的なバージョンがこちらですね。ロングシールドということで、デザインがこの連邦のモビルスーツが使っている、シールドのデザインにそっくりですね。今回せっかくなので比較用にこちらをご用意いたしました。じゃじゃーん、ガンダム、アレックス78のガンダムの、シールドと比較するとこんな感じ。サイズはほぼ一緒なんですが、このシステムエポンのバージョンだとディテールがすごく追加されているのが特徴です。あと色ですね。あと細かいところだと、この星型のデザインが少し長さが異なったりとかしてますので、これもかなり逆にですね、このガンダム持ってる機体にあえてこのシールドも出してディテールアップするっていうのも面白い遊び方なんじゃないかなと思います。こちらもですね、この通常のタイプの他に様々なバリエーションに変更することができますので、ご紹介していきたいと思います。まず、こちらのロングシールドのバリエーションですが、今こちらご紹介しているロングタイプの他にクロータイプとニードルタイプというものがございます。まずクロータイプで使うものはこちらです。じゃーん、黒ですね。刺さりそうです。実際にここに取り付けるんですけど、この状態だと取り付けられないので下準備が必要になります。やるのは結構シンプルなんですが、ここの、ディテールのこの十字の部分に色枠されているこの部分、ここを取り外します。はい、こんな感じで、取り外すときにここが、爪が入りやすいような隙間ができているので、ここに合わせて取ってあげると取りやすいんです。はい、取れました。で、取ってあげるとこの下の部分が取り外せるようになります。ですね。はい、取れました。で、これを取り外した状態でさっきのこの十字のパーツを取り付けます。とするとこの穴の部分が出てきますので、これをかぶせるように取り付けて完成です。じゃじゃん、クロータイプのロングシールドでございます。で、こちらをですね、早速ですが実際に、ガンプラに持たせていこうかと思うんですが、シールドの持たせ方は大きく2種類ございます。このジョイントを使って、これを使うと、腕とかに穴が開いているタイプのモビルスには相性ぴったりで、そういうのがなかったときはこの持ち手の部分をここに取り付けることができますので、それで、持たせることができます。では実際にガンプラに持たせていきましょう。先ほど、使いました、せっかくなのでこちらジムインターセプトカスタム、またご用意いたしました。これがですね、相性ぴったりのキットでございまして、なんとこちら見てください、手の腕の部分ですね、ここに 3mm の穴が開いているので、先ほどのこのジョイントが使えそうです。実際にこれを取り付けてみたいと思います。ちなみにこのジムインターセプトカスタムなんですけど、もともとシールドが付いていないので、これで新規一点このシールド持たせてみるの面白いかと思います。で、先ほどの穴の部分にこれをつけてあげて、これをこの 3mm の穴に差し込むだけで、はい、接続完了でございます。結構簡単に持たせることができましたね。やっぱり連邦の特にガンダムタイプ、ジムの機体にはこの腕の部分に穴が開いている機体が多いので、比較的簡単に取り付けることができちゃいます。はい、シールドを持たせることによってより重武装にすることができました。さらにですね、さっき、ご用意した、ジャイアントガトリングガンとか用意して持たせると、さらにこうかっこよくポージングできるんじゃないかなと思います。フル装備仕様になりました。これがやっぱりですね、システムエポンの一番の楽しみ方なんじゃないかなと思います。想像力でいろんな武装とカスタマイズ、そして理想の機関プラを作っていく、いいですね。こんな感じでシールドは腕に穴が開いているもので、口径が合うものであれば取り付けることができちゃいます。それではですね、続いてはこのシールドのもう一個のバリエーションをお見せしたいと思います。ということでですね、先ほどの、こちらのクローパーツを取り外して元のシールドに戻しちゃいました。で、もう一個、バリエーションがございまして、ニードルタイプというバリエーションでございます。使うのはこちらです。じゃーん、お、なんか物騒なパーツがついてますね。この先端部がニードルになっていて、これがどういったギミックを持っているのかとても楽しみですね。で、こちらの取り付けですが非常に簡単です。こちらのシールドの取り外しは先ほどみたいには必要なくて、この裏側のこの 3mm の穴の部分にこちらを取り付けるような構造になっております。では実際に取り付けるんですが、こちら、左右非対称のパーツなので、この右左を間違えないようにそれぞれこちらを取り付けていきます。はい、これでニードルタイプの完成です。あれ、一見なんかシンプルで何もギミックなさそうと思いきや、
こちらですね、このニードルタイプはですね、ここが回転するギミックになっております。こう開いて、こうパカーッとやって、なんとこうハサミみたいに使えちゃうシールド、武器になっちゃうんです、このシールドが、というかなり物騒な仕様になりました。で、これで相手をこうパシャッとやって串刺しにしちゃうという、とても物騒な装備になりましたね。まあ、こんな感じで一気に印象変わりましたね。まあ、これをまあ今度また他の別の機体に持たせてみたいと思います。せっかくなので先ほど使ったこのザク連邦仕様に持たせてみましょう。まあ、このザクもですね、まあ、ザクガンダムのシールドは持たせたことないと思いますので、まああのシンプルに先ほどの手をパーツを交換する形で取り付けていきましょう。さっきはですね、この穴を使ってこの連邦仕様の機体に相性抜群のこの3ミリ穴を組み合わせて取り付けましたが、こういう感じでザクとかあの他のモビルスーツだとなかなかここに穴が開いてなかったりするときは、このグリップ持ち手用のパーツを取り付けて遊んでみるのがいいかと思います。こんな感じで、あとはせっかくなのでこちらの左手仕様のこのシステムウェポンに入っているパーツを用意して実際に持たせちゃいましょう。こう軸に持たせてあげて、こんな感じで持たせてあげれば固定することができます。結構しっかりめに持たせるので落ちたりはしなさそうですね。で、これをザクに持たせます。こんな感じ、完成。うわー、強そう。結構この F2 型の連邦仕様のザクって結構やられ役のイメージだったんですけど、かなり強そうになりましたね。こんな感じでクラッシュ構えちゃうとかなりインパクトありますね。ガシッとさっきの連邦のこのインターセプトを挟み込んでグシャーってできちゃいますね。これいろんな機体のカスタマイズ幅広がりそうです。まあ、こんな感じで連邦の機体のアークよくあるこの3ミリ穴ではなくてもこのシールド持たせることができますので、ぜひご自宅の相性良さそうなガンプラ見つけて遊んでみていただければなと思います。で、まあ、このロングシールドバリエーションは全部で3つということで、まあ、全てのバリエーションご紹介しちゃったんですが、あれ、まだ使ってないパーツが実は3つございます。実はですね、こちらシステムエポンキット005はですね、なんと先ほど使っていたこちらのジャイアントガトリングガンとこのロングシールド合体するギミックがなんと入っておりまして、その合体の際にこの最後の使ってないパーツを使用します。では実際にこのジャイアントガトリングガンとロングシールドを実際に合体させてみたいと思います。ということで、使うパーツはこんな感じ。まずシールドの準備から進めていきましょう。シールドは、ここのまず先ほどの十字のパーツを一度外しちゃいます。はい、外れました。外したらさっきまで使ってなかったこのパーツを用意します。これがぴったりはまるようになってるのでつけちゃいましょう。つけましたね。で、この残りの2つのパーツをこの位置に取り付けます。でした、こっちですね、こちらに取り付けて反対側も同じように。ちなみに後で説明しますが、反対側の向きでつけることもできます。こっちじゃなくてこっち側の向きに取り付けることもできます。まあ、後でこれがですね、最終的にこのガトリングガンがここに喧嘩するような感じになるので、まあ、お好みに応じて向きを変えていただければと思います。まあ、せっかくなので今回こっちに取り付けたのでこっち側でつけちゃいましょう。で、続いてはガトリングガンの方。ガトリングガン今これ基本の形態でオプションを全部外した状態になっています。なんですが、今まで外してなかった部分を外します。ここのロール状のパーツとこれを主体側に引っ張ります。はい、取れました。で、続いてこの上の部分、ここもかぶせているようなパーツなので外せます。で、これを外したらですね、このパーツを実際に取り付けることができます。取り付け方が、まずはですね、この先端部を先ほどこのストックがつけていた部分、こちらに合わせます。ここに差し込んでいただいて、はい、差し込みました。そうするとこのジョイントの位置がここにさっき外した部分ぴったり合います。これを合わせてあげることによって合体完了です。さながら連邦仕様のガトリングシールドになっちゃいました。まあ、こんな感じで、お手軽カスタマイズできちゃいますので、ぜひ皆さんこれで遊んでみていただければなと思います。ちなみにガンプラに持たせるとこんな感じです。
っぱりこうシールドにやっぱ銃がついてるとやっぱ印象変わりますね。本当になんかザクが持つか余計にガトリングシールドに見えますが、はい、ぜひこのガンプラ、まあ、ザクだけじゃなくてジムタイプだったりガンダムタイプいろいろ組み合わせていただければなと思います。ということで今回のこちらシステムウェポンキット005いかがでしたでしょうか。まあ、今までですね、まあ、こうやっぱりこのデザイン的に宇宙世紀系の機体と相性いいかなと思ったんですが、最後にこんな感じでリーオーだったりこのアースリー、コアガンダム、この2体に実際に持たせてみました。まあ、本当にアナザー系の機体だったりビルド系の機体組み合わせいただいてもこんな感じでかっこよく、ポーズもできたりしますので、ぜひお手持ちのガンプラいろいろお試しいただければなと思います。こちらのアイテムですが2月8日発売のアイテムでガンダムベース限定の商品でございます。システムウェポンキット005ですがお値段が880円でございます。ぜひこの幅広いカスタマイズできますので、この機会をぜひお見逃しないようにお願いします。ということで今回のガンプラコンシェルジュの動かしてみた動画は以上となります。ぜひまた次回も見ていただければと思います。またねー。